はい、どうも、アキトントンです。アイスクリームって賞味期限ないねんで。まあ、今回そんなん関係ないねんけど、回転体と投影図っていうことで、スタートントン。キトントン。まず、回転体とかの言葉の説明からしていくと、はい、回転体っていうのは平面図形はある直線の周りを一回転させてできる立体っていう教え方されんねんけど、実際にどういうものなのかっていうのを理解したら言葉自体はそこまで重要じゃないです。で、ちなみにこのある直線っていうのには名前があって、これを回転軸って言います。これも今からちょっとどういうことかなっていうのを実演するから、その時に分かると思うわ。どういうことかというと、平面図形、例えば長方形がこういう風にありましたよ。こいつをある直線の周り、まあ例えばここに直線がこういう風にありました。こう直線 L ね。こいつの周りを一回転させます。ここをくるってこういう風に回転させます。こいつを。まあちょっとかっこいい図で描くと、こっちに描こうか。パラパラ漫画みたいにこういう風にちょっとずつ動かしていくねんな。ほら、あ、きっとこの絵うまいと思うわ。ちょっと字が字さんないけど、わかる？こういう風にちょっとずつパパパパパパパってこの周りを回転させます。OK、 こいつを軸に回転させるから回転軸っていうんだけど、それで一回転させた時にどういう立体ができるのかなっていうのを考えてほしい。で、これアキトと実際に作ってきました。はい、この回転軸、まあ割り箸とかで作れます。こいつに、まあ、紙をこういう風にひっつけます。これ回転させた時にみんな想像してな、こうやって回転させてできる立体、これ何できてる？ほら見て、ちょっと見えるかな、何できてるか分かるかな。ほら、おー、円柱やんな。回転させるとどういう風なのができるかなって言ったら、おそらく全部ひっつけるとこんな感じの円柱になりますよっていうのが分かると思う。で、ちなみに実線っていうのは、あの見えてる、そこにあるよっていうのが分かる線なんやけど、実際軸が見えるところはここからここ、この辺までで、真ん中にいますよっていうのは点点点でこういう風に点線で表します。ここも一緒やな、奥にこういう風に辺があるよっていうのを表してる。OK、 だから実際にちゃんと書くと、この回転軸の周りをこういう風に回転させたら円柱になりますよ、こういう長方形は円柱になりますよ、これがまあ回転体のことやわ。 OK、 この図形自体は今まで習ってきた立体の図形です。 OK、 はい、だから今回はこんな感じでいろんな回転体見ていこうっていうのを前半にして、その後に投影図っていうのをやっていくわ。アキトントン。じゃあ同じようにちょっと考えていこうか。三角形がこういう風にありましたよ。ここが回転軸やとします。はい、これを360度くるって回転させたら何できるかみんな考えて。はい、ちょっと時間切れて頭の中で回すねんな。 OK、 こんな感じでチュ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 ってできます。はい、でこれ答えを言うと円錐ができますね。 OK、 軸がこんな風にある感じかな、わかるかな。で、まあまあ気づいた人が多いかもしれへんけど、回転体はまあ回転させてるからこういう風に円になるね。 OK、 で尖ってるところはもちろん尖ったままで、ここ直線やったけど回転させたら円になってるよね。これが半径になるイメージやね。はい、いける？これな、でもな、得意な人と苦手な人おると思うから、苦手な人はこういう風に何回もやって覚えましょう。得意な人は一発でできるかもしれん。じゃあ次、この回転の軸に半円をこういう風にひっつけたらどうなるかな。これ、はい、円の半分な。これを360度回したらどうなるかなって言ったら、想像してな、円になりましたじゃなくて、これ球です。 OK、 球になります。ちょっと名前書いておこうか全部。これは円柱でしたよね、これは円錐でしたよね、これは球だよね、とか。 OK、 数学で球か形って言われた時に基本的には影とかつけないです。はい、デッサンみたいなんじゃないからな、こんな感じで大丈夫です。じゃあまだまだやってみよう。例えばそうやな、台形とか、これ回転させたらどうなる、みんな考えて。ここはあのここと同じやから円になるやん、ここも円になりそうじゃないみたいなんで想像できるかな。アキトントンとかは頭の中でな、よくこういうのを回して考えてたんですけど、こんな感じのプリン型になるね。回転軸は中に刺さって、この辺は点点点かな。はい、こんな感じになりますよ、と。OK、 まあだからこれに関しては名前がないから、まあプリン型とか、適当に書いとくね。プリン、プリンって書いてきます。テストではプリンとか書いてあかんで。こんな感じでもう一回言うと、平面図形ね、ここにある平面図形、こいつをある直線の周りを一回転させたら立体ができるよ、こういうのを回転体って言います。気づいてる人もおると思うし、さっきも説明したけど円になってるよね、円が絡んできてるよね、回転させてるからみたいなイメージを持ってたらいい。じゃあラスト、これ今までさ軸にひっついて回転させてたけど、軸にひっつかなくてももちろん回転させていいです。だって条件にひっつけるとか書いてないやろ。それもちょっと最後見ていこうか。アキトントン。
はい、まあ L がありましたよ。ここからちょっと距離置いてこの長方形をくるっと回転させた時どうなるかな、ちょっと考えて。まあただ長方形やからできるのは円柱かなみたいなのは持っといた方がいいかもね。はい、ちなみに回すとどうなるのかなって言ったら、まあここの線はどうなるのかな、ここの線はどうなるのかな、ここの線はどうなるのかな、ここの線はどうなるのかなとか一個一個考えてもいいかもね。例えばこの線はどうなるのかなって言ったら円柱の外側になると思うよね、回転させてるから。 OK かな。でこの下の部分はどうなるのかなって言ったらこっちになるやんか。いける。でこの上の部分はどうなるのかなって言ったらこんな風になると思うよね。ただこれやったらこういう風に L を置いた時にさっきのやつと変わらんくない？これひっついてるやん、 L にひっついて回転させちゃってるやんってなるやろ。いける。今回は L にはひっついてないです。どういうことかっていうとここに隙間がちょっとあります。この分この空間もね、この隙間も回ってるんですよ。この隙間も回ったらどうなるのかなって言ったらこの隙間はここにまあ長方形があるみたいな感じで考えれるやんな。この分隙間があるよ。じゃあそいつも回ってるからそいつも同じように円柱になるんじゃないのっていうことでこんな風になると思うわ。 OK。 テストで書くときは全部黒く書かなあかんで、この隙間なんてあの赤く塗らんでもいいからな。はい、改めて黒く塗るとこんな感じになると。これどういうことかっていうとちくわみたいな感じ、あの中が空いてるっていうこと。いける。この隙間が回ってるからここの中は隙間ですよ。でここは平面図形がおるからここは実際に体積持ってる何かですよみたいな感じはちくわですね。はい、こんな感じで回転軸の間に隙間があってももちろん回転させていいです。その時はこの立体にもこういうね隙間が空くよっていうのは思っておいてください。じゃあ次投影図を説明していきたいんだけど、これも言葉から説明するわ。はい、投影図って言われたら3次元立体を2次元平面に移したものって言われんねんけど、まあ立体を立体を紙とかに映したっていう感じ。これも実際にやるのが分かりやすい。例えば三角柱みたいなのを考えてみようか。はい、例えばまあこういう風に3次元の立体な立体がありました。こいつをじゃあ2次元平面に映すってどういうことなんかって言ったらルールを覚えてください。まず真正面から見た図を一つと、この図形を真上から見た図をもう一つとして書いてほしいねんけど、まず書くときにこういう風に線を書いて上に書くのは立面図って言って真正面から見たやつです。 OK。 で下に書くのは平面図って言って真上から見た図を書いてください。はい、じゃあ実際にこいつを今立体になってるけど真正面から見たのを考えてみるとこういう風な形になってると思うねんな。でこいつが尖ってる分なんかここには線が入ってるかなみたいなんで、まあこんな感じかなっていうのが分かると思うねんな。だって正面から見てるからな。いける？こうやって正面から見たらこいつはちょっとここの部分で、この斜めの部分がこいつで、ここの尖ってる部分がこの線やなみたいな。じゃあそれに合わせて平面図真上から見たらどうなんの。これ真上から見たらどう考えても三角形にしかならへんよね。で落とし込むとこんな感じなんですよね。はい、で次にすることはこの正面から見たやつと真上から見たやつがどういう風に対応してるかっていうのをちゃんと書いてほしい。ここはここですよ、この尖ってる部分はここですよ、でこいつがここですよみたいな感じで点々点を書いたら親切です。はい、もしかしたら問題で書いてないやつもあんねんけど、こういう風にやったら分かりやすい。どういうことかっていうとここの線は上から見たら三角形の尖ってる部分なんやな。でここの線とこいつら2つはちょっと距離あるんやってここで分かんねんな。OK。 でこれを頭の中で組み立てたらこういう風になるかなっていうので投影図っていうのがあります。 OK。 まあ正直これも慣れやからあともうちょっと例題やっていこうか。アキトントン。はい、じゃあまあ図形といったら絶対出てくる円柱を書いてみましょう。はい、円柱がこういう風にありました。こいつを正面から見るのと真上から見たらどうなるのかな。はい、どっちから書いてもいいんですけど分かりやすいのは多分真上からの方がみんな分かりやすいか。なんかちょっと変な円柱やけど綺麗な円柱やと思ってな。はい、真上から見るとどうなるって言ったら円柱は上から見たらただの丸やんな、円やんな。 OK。 だからこんな風になってると思うわ。はい、で正面から見てください。正面から見たらこれだけです。曲がってる部分とか気にせずにただのこういう風に四角になるねんな、これも。で円のこの端っことこの四角の端っこを合わせたら完成っていう感じ。これが円柱の投影図です。例えば身近なこういうペンとかで投影図考えてみたらええねんな。ペンとかを真上から見てみるとうわ確かに円やなみたいな分かると思うわ。次にまあ真正面から見てみる。
真正面から見たら確かに四角形やなとかが分かると思うわ。 OK、 だからこんな感じで実際に自分で物を正面から見る、真上から見るみたいなのをやってみたらなんとなくイメージはつく。はい、ただ苦手な人はこういう風によくある例とかを覚えてたら問題解くうちにできるようになっていくわ。じゃあもう一問だけ例題やっていこうか。ということで、じゃあ四角錐やな。じゃあこいつを実際に正面から見た時と真上から見た時を考えてほしいねんけど、じゃあ今回は真上から見た時を考えてみるか。先にこれとんがってるけど真上から見た時には底辺は見えると思うねんな。とんがってるけど下見えるやん。でどういう風に見えるのかなって言ったら、おそらくこの形やったらダイヤモンド型で見えて、でこのなんか線あるなっていうのも分かると思うからこうなるねんな。はい、実際に自分の目で見ると分かると思うけど、ここがとんがってるなとかが分かんねんけど、まあ図で描くときはこれです。じゃあ次正面から見たやつ、こいつ正面から見たらどうなるって言ったら、ただの三角形に見えると思うねんな。こんな感じの、いける？これが、立体になってるだけで、この線が、こいつ、この端っこの線がこいつってことは、この真ん中の線も描かなあかんよねっていうことで、こんな風になるね。 OK、 はい、で、あとは対応してる点線を描いてあげたらこんな風になりますよって分かりやすいね。で、ちなみにこの投影図の鬱陶しいところなんやけど、描き方一通りじゃない時が多いです。今この立体、3次元立体見てこの2次元平面直したけど、他の直し方もあります。じゃあどういうことなのかというと、立体を見た時に真上から見た図を、まあこういう風に綺麗に四角形で見たとしよう。そしたら、尖り方はこういう風に尖ると思うねんな。いける？じゃあこいつを正面から見た時、ただの三角形なんやけど真ん中に線いらんねんな。いける？なぜなら対応してるところ見てくれたら分かんねんけど、こういう風になって、この尖ってるところがここなんやろ。 OK、 だからこういう風になりますよ。いける？真ん中の線はないやん、こいつ自体に。さっきはこういう風に四角形が斜めになってたから、ここの線、実際に線がいたよね。だからここに線描いたけど、見え方、見方をちょっと変えると、こういう風にずれたりもします。ただ同じ図形を表してるでっていうことだけは忘れずに。で、テストでは、ここから投影図描けっていうのももちろん出んねんけど、こういう風に投影図が与えられた時にこれは何の立体なのかとかも聞かれるから、今から、数問実際にやってみて終わりにしたいと思います。はい、これ何って聞かれた時に、え、まあ上から見ても円、正面から見ても円、何やろうって、はい、ちょっと考えてパッて分かる人はおると思うけど、これは何でしょう。時間あげます。3、2、1。これは真上から見ても円、正面から見ても円、まあ円かじゃなくて9な。 OK、 立体に直さなあかんから、円は立体じゃなくて平面やから、いける？これは何か当てたら9です。はい、9に関しては書き方は一通りしかないね。こんな感じで、まあここから推測するパターンもあります。じゃあラスト推測パターンもう一つやろうか。アキトントン、はい、これです。いや、これ分かったら気持ちいいね。真上から見たら、まあドーナツみたいになってますよと、まあここがだから空洞なんですよ、ここだけ円になってますよみたいな。はい、で正面から見た時はなんか台形やなっていうのが分かんねんけど、正面から見て台形、上から見たら円、なるほど。で上から見た時に円っていうことは、さっきも多分分かってたとは思うけど、円柱みたいな形になるっていうのは想像できるかな。いける？ただ円柱やと立面図、正面から見たら四角形になってしまうやん。今回はまあ四角形ないけど台形やから、ここはちょっと違うねんな、斜めってますよ、じゃあどうなるのかなっていうのでも推測できる。いける？だから円柱が分かってたらそこからも推測できる。円柱と何が違うのかなっていうのでね、はい、まあ単純にこれが得意な人はパッて思いつくんやけど、答え言うとこれは、プリンのやつですね。こんな感じかな。はい、さっき説明でここ穴開いてるみたいな適当なこと言ってたんやけど、実は穴じゃなかったんや。どういうことかというと、このちっちゃいやつは上の円のことやったんやな。で、この下の円は下の底辺やったんやなっていうのが分かんねん。これ上から見たらさ、上のねプリンのカラメルついてる部分やねと、下の部分が一緒に見えると思う。だからプリンなんやなっていうのがわかる。 OK、 こんな感じで、まあ平面図見ただけでここが空洞やなっていうのを勝手に決めたらあかんでっていうのを学んでほしい。はい、ただもちろんさっきやってたこういうやつか、ちくわみたいなやつね、こういうやつも上から見たらこれやから、だからこの投影図っていうのは実はこの形やからこれやとか、この形やからこれやみたいな一つに決まらんから、その辺は注意してください。もう一回言うと、ここが空洞の場合ももちろんあります。ただ今回は空洞じゃなかったよみたいな、いろんな可能性を考えて、問題解いてください。はい、じゃあ最後、さっきから言ってるこの投影図の問題点みたいなところも説明するわ。これからこの2つを想像できたよね。
あ、そんな感じでもっといっぱい想像できるものがあります。例えば弧投影図が与えられた時にこれで一つに実は立体が決まらないんですよ、OK？ まあ実際何個か多分思いつくと思うんだけど、正面から見て長方形、まあ四角形で、真上から見ても長方形どんな感じかなって言ったら、何がみんな一番最初に思いつくやろ。例えば円柱も実はこれなんですよね。どういうこと？アキトントン、さっき円柱はこういう風に書くから上から見たら丸で横から見たら四角って教えてたやんみたいな、こんな感じで教えてたやんって思うかもしれんけど、立体って別にこの形じゃなくてもよくない？どういうことかっていうと、横に転ばせれるくない？はい、こうなってても別に円柱じゃない？いける？だから今まで勝手にペンって言われたらこの形縦で考えてたけど、横でも考えれるやん。同じです、円柱も縦で考えてたけど横でもいいよね。じゃあこの状態のやつを正面から見て、正面から見たらもちろんこの四角形やん。じゃあ真上から見て、真上から見てもあ同じやってなってこうなんねんな。いける？やばくない？せこくない？だから問題でこれ出てきたらめっちゃやばいな。他にも考えられるやつある、ちょっと考えてみようか。例えば三角柱とかもそうやね。三角柱を同じようにこういう風に置いてみよう。そしたら、正面から見たらこれやし、真上から見たら四角形っていうのが分かる。 OK？ あ、ただこの場合やったらここに線が入るな、この尖ってる部分だから逆横向きにしなあかんな。どういうことかというと、こうやな、三角柱がこういう風になってたら上から見たらここが見えるからこうで、正面から見たらまあこいつだけが見えるからこうみたいな。いける？まああとは、四角柱が一番わかりやすいね。四角柱を倒したら、はい、こんな感じで考えれるね。正面から見たら長方形やし、真上から見ても長方形っていう風に、こんな感じで投影図っていうのは実は一つに定まらない時が多いので気をつけてください。はい、だから逆に言ったら最初の立体の形によって投影図は変わってきます。ただ、まあ問題はこういう風に意味わからんことはせずに、普通は円柱って言われたらこういう風に書かれてて、これを投影図書きなさいとか、四角柱やったらまあこういう風に書かれてて、この形のやつを投影図書きなさいみたいな感じで出てくるから、まあその都度問題解いて、回答を見て、あ、こうやって見てたんやみたいなのを学んでください。ただやり方はさっきも言ったように、正面から見たやつ、真上から見たやつ、これは実際に自分で物を正面から見るのと真上から見るので試してみたら分かると思うから、コツコツ勉強していってください。はい、アキトントン。はい、ということで、まあ、回転体と、投影図っていうことで立体とか平面の違う見方の分野でしたけど、ちょっと想像力をめちゃくちゃ働かせないとあかんところやと思うから、まとめノートを貼るからそれを見て、まあ、まとめたり自分で書いたりしてね、これは自分で書いた方がいいから、イメージを自分でつけれるようにしてください。ということで、まとめノートです。この動画良かったと思ったら高評価、チャンネル登録お願いします。で、友達にアキトントン知らない人いたら友達に広めてください。なんか縦型授業ってやつ、横型授業もやってんでみたいな感じで、はい。ちなみにこれ中1数学なんですけど、中2数学とか中3数学も上げてるし、中2数学に関しては全部授業してるので、これからも一緒に勉強していってください。バイバイ。理科もあるよ。